日本は台風の被害が多い国です。台風が去った後、水害や断水で困ることがあります。我が家では台風が近づく予報が出ると、水を溜めておくようにしています。使うのはペットボトルです。飲んだ後、捨てずに箱ごと取っておきます。これを使います。被害が大きそうな場合は量を増やします。保管場所は2階です。台風が過ぎ去って被害がなければ溜めた水は庭のバラにやります。